「雨にも負けず、雨にも負けず風にも負けず、雪にも夏の暑さにも負けぬ、丈夫な体を持ち、欲はなく、決して怒らず、いつも静かに笑っている。 一日に玄米四合と、味噌と少しの野菜を食べ、あらゆることを自分を感情に入れずに、よく見聞きしわかり、そして忘れず、野原の松の林の陰の小さなかやぶきの小屋にいて、東に病気の子供あれば、行って看病してやり、 西に疲れた母あれば、行ってその稲の束を追い。南に死にそうな人あれば、行って怖がらなくてもいいと言い。北に喧嘩や訴訟があれば、つまらないからやめろと言い。日照りの時は涙を流し。寒さの夏は、おろおろ歩き。 みんなにデクノボーと呼ばれ、褒められもせず、苦にもされず、そういうものに私はなりたい。